終点那須塩原に停まります。21番線ご注意ください。列車到着です。クラスとグリーン車を除き21番線のこの電車は上野、大宮、小山、宇都宮、終点那須塩原に停まります。電車は上野、大宮、熊谷、本庄早稲田、終点高崎に停まります。21番線お待たせしました。那須の273号那須塩原駅発車いたします。275号那須塩原行きとなります。車両の整備が済むまでお待ちください。20番線から谷川473号高崎行きが発車いたします。20番線から谷川号高崎行き発車いたします。了解。20番線のお話まで。川崎
りください。電車を停止しております。これでの電車、品川行きとなります。10番線から品川行きが終了します。ドア閉まります。本日